さあ残り後半ハーフタイムも残り時間2分を切ろうというところ、いよいよ後半戦再開の時を迎えようとしております。前半戦を終えましてクラブアイランズが最終盤含めまして2つのタッチダウンを上げ13点を獲得し、試合の主導権を握りつつあるといった状況ではありますが、しかしトライサーズも素晴らしい堅守を見せておりまして、その予断を許さない状況で現在の試合を推移しております。冒頭にありましたインタビューで双方のクォーターバックのご紹介がありましたが、どうやらアイランズはこのクォーターバック前節から入りました小原選手、彼が入ったことによって一つ大きなきっかけを得ているのかもしれません。対しましてトライサーズは、クォーターバックの木田選手、彼自身は、本来はランニングバックでした。しかし、2年前からチーム上を考えまして、クォーターバックに挑戦し、今季その形が徐々にものになりつつあるといった感を、そのような形を成長を見受けられるクォーターバックでもあります。またある意味このクォーターバック双方対照的という経緯を踏んでいるとも言えるかもしれません。アイランズのクォーターバック小原選手は、かつて京都大学ギャングスターズで鳴らしました名クォーターバックでありました。対して、木田選手は三田翔星高校でアメリカンフットボールを立ち上げた、まさにそのお気に入りでもありますが、同時に彼らが卒業した時にそのアメリカンフットボールは消滅してしまいました。いわば歌方の夢という形で終わってしまった悲しい過去でもあります。しかしその思いを何とか実らさんとこの X リーグに挑戦しまして、今はクォーターバックとしてチームを率いております。ある意味対照的な経歴かもしれません。そして小原選手も一時はアメリカンフットボールから興味を引いていたと聞いております。その選手が再びこの地に戻ってきて相対するその奇妙な数奇な試合を非常に私は心躍る思いで見させていただいております。さあその後半戦間もなく再開という形になります。後半戦はクラブアイランズのキックオフで試合再開となります。クラブアイランズキックオフいたしますのは85番の寺崎が務めます。大阪体育大学出身のプレイヤーです。トライサーズは何としてもこのキックオフリターンで何らかしらの突破口を見出したいといったところでしょう。リターナーには2番と27番を配置いたしました。27番は佐川、手塚山大学出身、2番は大畑、大阪商業大学出身のプレイヤーです。さあトライサーズリターンに入った、さあ抜けている、ナイスリターン、リターナー2番右側に上がりまして、そこから一気に縦に切り上がりました。この判断が勇敢な判断が見事構想しまして、ハーフウェイを越えたところから攻撃権を得ます。さあ抜けている、相手陣に入ったところから攻撃開始です。ナイスリターン、さあトライサーズ相手陣49ヤードからファーストダウンテ、さあクォーターバックスナップ乱れましたが左オープン展開しまして見事ゲインと変えております。上ずりましたボールをクォーターバック18番に抱えるように左オープン展開しまして、その走力を生かし前進に切り替えております。約3ヤードのゲインといたしました。その見事な走りを見せましたが、先ほどご紹介しましたクォーターバック15番のキラです。三田翔星高校出身のプレイヤーです。かつてありましたアメリカンフットボールを立ち上げ、そして失いましたが、しかしこの X リーグで再びそのクォーターバックとして挑戦しております。さあ今度は T フォーメーションからダイブプレーを入れました。最も早いアクションができる T フォーメーションからその中でも最速のダイブプレーを挑戦しております。41番に託しまして、オフェンスラインともども約4ヤードのゲインを果たしております。キャリーしましたら41番の山本です。手塚山大学出身、トライサーズサードダウン3、
パスを取る、ファースト。ここでクォーターバック10番奥に走り込んだタイトエンドへのパス。ディフェンスはその裏をついたその隙間のところにタイトエンド2番がヒットを受けながら見事キャッチしまして攻撃権更新です。パスを取る、ファースト。タフなキャッチ決めましたのは2番の大畑でした。大阪商業大学出身。さあ相手陣30ヤードに入りましてトライスターズファーストダウン10。さあクォーターバックいきました。フリーズオプションの動きからクォーターバック自らキープを判断、むしろランニングバックをブロックアンしパワープレイに転じました。この判断構想しまして右オープンに展開、最終的にはアイランズ53まで取れましたが5ヤードのゲインとなっております。その足でチームを引っ張り始めましたクォーターバック15番は木田、三田翔成高校出身。先ほどのプレー仕留めましたのはアイランズ53番のプレイヤーでした。パス不成功。ここで奥に走り込んだ11番にパスを投じましたがこのパスショートをしましてパス不成功、サードダウンに変わります。トライスターズサードダウン5、ボールオン相手陣25ヤード。ここでホイッスル。トライスターズここで後半1回目のタイムアウトを取りました。さあこの最初のシリーズでトライスターズ後半最初のタイムアウトを取りました。このシリーズをなんとか得点にせんとここで作戦を練ります。さあこのタイムアウトでどのような策を講じたでしょうか。相手陣25ヤード、トライスターズサーダウン5。さあリバースプレーを展開した。タイトエンド2番リバースから左オープンをつきましたがこのディフェンス、ここでアイランズのディフェンス猛チャージかけまして最終7番が1目攻撃権を更新させるフォースダウンに変えます。託されましたキャリアは2番の大畑、それを仕留めましたのはアイランズ7番の松坂でした。大阪体育大学出身のプレイヤーです。現在負傷者が発生しているためレフリータイムアウトは入っております。
さあトライサーズ4th down 5フォーメーション変えました。フィールドゴールトライ、キックによる3点を狙います。キックレングス42ヤード、このキック失敗、それました。フィールドゴール失敗です。従いまして4回目の攻撃失敗という形になりますので攻守交代です。攻撃権変わりましてテイクオーバー、クラブアイランズに攻撃権変わります。飛距離は十分でした。しかし若干そのコースがそれました。さあこの後半最初のシリーズしのぎまして、クラブアイランズが今度は後半最初の攻撃に入ります。ボールオン自陣26ヤードからクラブアイランズファーストダウン10。まず最初のプレーはランプレーでした。ハンドオフしましたが0番、それを受け取って一気に中央、まるで大きく開いた海峡を駆け抜けるように一気に駆け抜けまして、ビッグゲインしまして攻撃更新です。クラブアイランズファーストダウン、見事なランを披露しましたのは0番の村上でした。関西学院高等部出身。ここで負傷者が発生したためレフリータイムアウトが入っております。試合再開です。クラブアイランズ相手陣47ヤードからファーストダウン10。これは一気にかー、タッチダウン。ここで値千金のプレーが出ました。ここでアイランズがパスプレーに転じたところ、そのパスを取りましたのはトライサーズの2番、そのまま一気に右サイドラインに駆け上がり、無人の荒野を駆け抜けるようにそのまま一気にエンドゾーンタッチャー。このインターセプトリターンタッチャーによりまして6点返す形になっております。そしてトライ4ポイントに入ります。このキックスナップがそれ、ボールのホールドが確保できなかった関係かスナップキック乱れました。結果6点止まりとなっています。しかしトライスターズ9点、クラブアイランズ13点、その差4点差に詰め寄る形に成功いたしました。実に鮮やかなインターセプトでした。これは一気にまさに相手を突き上げに一気に総力、そのスピードを駆け抜けまして2番大畑、見事インターセプトリターンタッチダウンを成し遂げました。さあその得点をしましたトライスターズのキックオフで試合再開となります。さあその差がワンポゼッションない面白い展開になってまいりました。トライサーズのキックオフで試合再開となります。
このキックはエンドゾーンに入りましてタッチバックとなります。タッチバックとなった場合は相手チーム自陣25ヤードからの攻撃で試合が再開されます。しかしリターンをさせない素晴らしいキックを蹴りましたのはトレサーズ13番の中塚です。森宮医療大学出身。アメリカンフットボールそのものに関心があったわけではないと聞いております。大学生時代もサッカーに勤しみ、アメリカンフットボールそのものは特に関心なく、トライスターズには単にチームトレーナーとして参加する予定だったと聞きました。しかしそのキック力に惚れ込み、監督である伊橋が勧誘しまして、現在は X3 では有名なキッカーになっております。さあクラブアイランズがここから反撃に出るか。ファーストダウン10。さあここでオプションプレーを展開。クォーターバックが持たず、今回はランニングバックにピッチしました。しかし絶妙のピッチで42番右オープンをつきまして約2ヤードに変えております。オプションを駆使しましたのはクォーターバック5番の小原、京都大学出身です。そしてピッチを受け右オープンつきましたのは42番の山崎です。滝川高校出身です。京都大学ギャングスターズはかつてオプションフットボールで何度も日本一を制しました。その伝統を息づくワンプレーでした。パス不成功。今度は右側に展開していたワイドレシーバー10番にパスを投じましたが、これはトレサーズ7番がカバーしておりましてパス不成功となっております。ダウン変わりましてサードダウンに変わります。クラブアイランズサードダウン8。成功。ファースター。クォーターバック5番プレーアクションから左にロールアウトし、ワイドレシーバー1番にパス、これを1番見事にキャッチしまして攻撃権更新としています。クラブアイランズファースター。鮮やかなプレーアクションパスを投じましたクォーターバック。パス成功。5番は小原、京都大学出身。取りましたワイドレシーバー1番は杉山、大阪大学出身です。さあファーストダウン10、クラブアイランズ自陣36ヤード。パス成功。まずランニングバックにパスを通しまして約6ヤードのゲインといたしました。ランプレーの代わりに確実な短いパスでまずこの距離を稼いだ格好になっています。取りましたのは42番の山崎でした。滝川高校出身です。非常に古い表現ですが、このようなランニングバックへの細かいパスを駆使するスタイルはかつて NFL で20世紀後半非常に席巻しましたウェストコーストオフェンスを思い起こさせます。パス成功。ファースター。今度は左に展開していたレシーバー87番にヒッチパス、ブロッカーを従いまして左サイドラインを駆け上がりまして見事攻撃権更新を果たしております。クラブアイランズファースター。タフなキャッチ決めましたがクラブアイランズ87番のオチ、大阪経済大学出身のプレイヤーです。さあクラブアイランズ相手陣入りまして相手陣48ヤードからのファーストダウン10。さあ今度はランプレー、ランニングバック42番、今日つくように中央への突破を敢行しました。タックル受けましたがそれを弾き飛ばすセカンドエフォートで約6ヤードのゲインに耐えております。今度はランでタフなプレーを見せました42番の山崎です。今度はラン、滝川高校出身です。クラブアイランズセカンドダウン4。
再びラインプレーです。今度はランニングバック42番にハンドオフをしまして右オフタックル付近突破を図りました。オフェンスラインともどもなだれ込むように約2ヤードのゲインを果たしております。さあこの結果サードに状況を変わりました。今度はランニングバック42番、クラブアイランズ相手陣41ヤードからサードに2。不成功、ナイスパスカット。ここで気をつくようにロングパスに転じました。左奥走り込んだ85番にパスを投じましたが、これはしかしクラブアイランズ、失礼しました、トライスターズ26番27番ダブルカバーしましてこのパスを防いでおります。26番久保田、大手門学院大学出身、27番砂川佐川です、手塚山大学出身です。クラブアイランズフォースダウン2、プレーします。フォースダウンギャブル。これはアイランズナイスディフェンス。失礼しました。トライスターズナイスディフェンスです。ここでジェットモーションからリバースをフェイクにし QB がキープしようとするところ、トライサーズディフェンスさらにチャージをかけまして61番が最終的にプライスキー、このランを阻止してフォースダウンギャンブル失敗、従いまして攻守交代です。テイクオーバーシートは7位ましてトライサーズに攻撃権移ります。見事タフなチャージをかけましてこのフォースダウンギャンブルを阻止しましたのは61番の選手でした。トライスターズ61番、見事なプレーでした。61番は不可能です。これはナイスゲーム。クォーターバック15番、左に展開していたワイドレシーバー11番にパス、取るやいなやディフェンス殺到する中見事にこれをかわし約5ヤードから6ヤードのゲインに変えております。これはナイスゲイン。見事なキャッチを披露しましたのは11番の伊藤です。摂南大学出身。プレーは成立しています。攻撃権更新、トライスターズファースター。さあパスを投じんとクォーターバック下がりましたが相手のカバーよしと判断しまして緊急発進のランプレーに変えました。この判断構想しまして攻撃権更新です。トライスターズファースター。見事攻撃権更新果たしたのはクォーターバック15番の木田です。三田小生高校出身のプレーヤーです。ここでホイッスル。ここで第3クォーター終了です。第3クォーター終わりましてトライサーズ9点、クラブアイランズ13点、その差4点差で最終クォーター第4クォーターに移ります。